はい、今回はうんこ漢字ドリルをやってみました。これが何なのか正直よくわからないんですけど、気になってやってみましたね。うんこ漢字ドリル1カプセル1冊入りで、見てみると1年から6年生までのドリルがあると。で、このうんこ先生からみんなへのコメントもありますが、早速開けてありますね。何が入ってるのかというと、漢字ドリルで、これは2年生ですね。どんな内容なんですかね。おお、すごい、本当に漢字ドリル。はあ、まんまなのかな。すごいですね。本当に本を普通に勉強できる分の漢字ドリルをガチャガチャバージョンまでにちっちゃくしたという感じですね。これ、なるほど。ほとんどうんこなんちゃらかんちゃらでうんこうんこって書いてますね。うんこ連発だ。綱引きの綱にうんこを塗っておいたとか、どういうことってやつ。大切な思い出のうんこ。なるほど。うんこに掛け合わせていろいろな勉強を楽しくやりましょうっていう感じなのかな。名前と年齢の組も書いてますね。すごいこれ。それでは今回はうんこ漢字ドリルのガチャガチャでした。ご視聴ありがとうございました。